こんにちは。私のはシェシプリタムです。父はサンパティです。母のティルマラです。私はインドからの学生です。今、SR ユニバーシティで BTEC を勉強しています。今学期から4ヶ月前に日本語を習い始めまして、日本語を学ぶことを楽しんでいます。サイバーセキュリティと倫理的ハッキングの分野にとても興味があります。3ヶ月前からインスティテュートでサイバーセキュリティを学んでいます。私は特にパーソナリティ開発の本を読むことが大好きです。私は大学の日本語クラブの一員であることをとても誇りに思っています。日本語を学ぶことが学生です。ありがとうございます。